はい、どうも、すみません、TV です。今日紹介するのは、こちら。踏切立橋交差点道路セットです。こちら。まあ、値札見ればわかるけど、某家電用販店で買ってきた。それだっけ。で、こんな感じ。で、もちろんね、プラリルやってる自分からすると、まあ、メインはこれですね。この、踏切です。というわけで、箱の説明は、のことにして、で、これ、コンパクト式でーす。それだけ。で、シールは貼っておるため、もうすぐに遊べます。というわけで、早速、開封していきましょう。ちなみにお値段は、ちなみに、2750円で買いました。それでは、見ていきたいと思います。はい、というわけで、こんな感じです。で、まず、踏切の地面の取り方です。なんか地面っていうのおかしくね？なんかレールはめるとことかでもいいんじゃないかなっていうのが自分の意見です。で、はい、こちら。4分の1道路です。なんかちょ、普通の道路って製品が出てないから。やはりこの4分の1っていうと違和感感じるんだ。で、あとこれか。踏切の遮断管と、この信号のパーツか。で、で、これが立橋ですか。あの立橋とは大違いですからね。ちょっと後で比べてみましょう。で、これが踏切ですか。こんな感じですか。で、あとこれ。これが何道路って言ったらいいのかな。で、北線道路。で、こちらが交差点ですね。こんな感じ。で、入ってるものは立橋1セットと、信号機が、信号のパーツが1、2、3、4、4つと、踏切のパーツが2つ、車中だね。で、踏切のパーツがこんな感じで入っています。で、曲線道路が4つと、で、これ90度らしいですね。で、こちら、交差点です。で、こちらが、2分の1道路、いや、じゃなくて4分の1道路ですね。それではちょっとレイアウト作ってみたいと思います。あ、すいません、間違えました。4じゃなくて6でした。すいませんでした。というわけで、できました。これです。こんな感じです。それではね、ちょっと線路引いてみたいと思います。あ、プラレール置くとこんな感じです。結構いい感じですね。それではね、トミカをちょっとやってみたいと思います。こんな感じです。で、ちょっと高さあります。で、こんな感じです。で、これちゃんとしてね。で、これ2分の1よりね、直線レールの方が絶対いいです。で、こんな感じ。で、あとね、交差点とかを使って、で、あと立橋です。立橋、立橋。こんな感じ。で、これあとプラレールも、道路も通せます。で、こんな感じ。で、なんか高さ制限 3.5 メートル。ちょっとぶれてます。ちょっとピントが合ってませんが、3.5 メートルと、書いてあります。右くに。それだけです。で、ちょっとね、ちょっとここに、レゴ置いてみます。なんか普通にいい感じです。というわけで、ちょっとここからネタにお付き合いください。今日も運用疲れたなぁ。おい、マギかよ、踏切にクリーパーいるじゃないか。